わしこれから姉ちゃんに怒られんねん。お仕置きや。まあ大した理由じゃないねんけどな。姉ちゃん来たで。あん時悪かったな。いやー、あれや。私もちょっとな、興奮しちゃったっていうのもあんねん。おじさんになるとな、どうしても若い子の胸には興奮してくるっていうのもな。まあそういうことや。な、姉ちゃん。悪かったな。結構な、姉ちゃんのパンツきつかったんや。だいぶな、無理して履いたからな、ゴムは伸びるわ、破れるわで。まだ姉ちゃんあのパンツ履くか？いらん？いらんかったらわしにちょうだいな。主にプレゼントしたろ。主ぐらいの主やったら入るやろ。これめっちゃ喜ぶやろな。主、わしの履いたパンツいらんか？サイズぴったりやと思うで。